台風10号は現在、熊本県南部に接近していて、広く暴風域に入っています。最大瞬間風速は熊本県益城町で 30.3 メートル、人吉市で 28.6 メートルを観測しました。暴風域に入った人吉市です。時折立っていられないぐらいの風に雨粒が体に当たると痛いと感じるぐらいです。そして市内を流れる球磨川はご覧のように流れが速く濁流となっています。台風の接近で大雨となっているところがあります。降り始めからの雨量は湯前町横谷で400ミリを超え、上天草市や天草市東部などに土砂災害警戒情報が発表されています。台風10号はこれから熊本県に最も接近する見込みです。台風の動きが遅いため、明日にかけて暴風や大雨が長く続く恐れがあり、沿岸部では高潮にも警戒が必要です。熊本県内36の市町村に避難指示が出されていて、熊本県によりますと午前9時時点で7725人が避難しているということです。それでは熊本県天草市から中継です。坂本記者です。まもなくです。天草市の本土港近くの車の中からお伝えしています。私は今日午前4時半ごろから取材をしていますが、時間を追うごとに雨風ともに強くなり、7時ごろには建物の陰に隠れないと体が持っていかれそうなくらいの強い風が吹いていました。一方で先ほど20分ほど前からは、雨も風も小康状態となっているっていう状況が続いています。しかし天草地方には依然として大雨、洪水、波浪の警報が発令されていて注意が必要です。強い風は交通にも影響を及ぼしています。天草市の島を結ぶ2つの橋がいずれも通行止めになっていて、現在行き来ができない状態になっています。コンビニエンスストアなどではパンやおにぎりがすでに売り切れとなっていたところもあり、今日は商品が来ないだろうと話すオーナーもいました。台風はこの後昼前に天草市に再接近する見込みで、引き続き厳重な警戒が必要です。